ユロさん 77%。 おいっけー。どうも皆さんこんにちは、ひろひろです。ゴエモンジャパン代表 VS クラクラチャンネル代表、17回こちらが攻めて、クラクラチャンネル39回、23対23、残り7分35秒。はぁ、来ますよ。ですね、こちら今ビンゴさんが攻めているんですけれども、こちら、56% で終わりますね。先ほどまでライブリプレイ見てたんですけれども、これは厳しい戦いとなりました。残りクラクラチャンネルさんが、タウンホール9のニッチャンさん、タウンホール9の一番上の方ですね、ニッチャンさんが一人残っております。こちらがですね、マイチームイロリンさんとシュワッツさんが残っているという状況です。ですね、イロリンさんがですね、1回目の攻撃にオゴさんを攻撃してミスってしまっているんですね。なので2回目の攻撃、オゴさんを攻撃することができません。なのでタイブレイクと、タイブレイク対策として、他のところでしっかりと星ではなくてパーセントをしっかりと取っていくということで、タイブレイクの追加によってそういうことが重要ですね。そしてこれは激戦ですよ。これはもう最後、泣いても笑っても、まあおそらくこの動画がアップロードされている頃にはですね、これ結果出てんのかな、わかんないですけど、わかんないですけどね、他の動画で結果出しているのかわかんないですけど、ナイスファイト。こちら 93%、83%、なぞられるとどうなるかっていうところですよね。このお子さんを残してしまったのがゴエモンジャパン、厳しい戦いでございます。そしてここ、こちら動画にもですね、出ているんですけれども、ゴンザレコさん、ローカイイサウルスさんが星さん取ってくれました。そして、矢野さん、シュワッツさん、猫さん、もう皆さんがですね、そして星2で終わったプレイヤーもですね、しっかりと後につなぐ攻めをですね、皆さん本当にやってくれてます。なぜこのように、時間切れが多いのかというとですね、もうゴエモンジャパンも、クラクラチャンネルさん、こちらも 89%、こちら 86%、配置が非常にうまいんですよ。本当にうまいです。もうあの、150何勝、50人対戦、猫さん来た。うわ、来た。あ、ちょ、バカ。危ねえ。バカ。本当にバカ。はぁ、よかった。どうだ、これは、来ましたね。これを、まず、星3取られたら、勝ちは厳しくなります。整理しましょう。こちら、本当に星3取られた瞬間に、シュワッチさんの攻撃に頼るしかなくなるので、こちらが星3だった場合、負けか、引き分けか、になります。うわ、なんだ、この試合。水とはどうだ。穴開け成功してますね。さあ、どうでしょうか。うん、さあ、ここで穴開け成功していない。どうだ。ホグ26体残ってるぞ。さあ、ここでアチャクイ回るか、これ。回るか。どうだ。回った。おっ、おっと、ジャンプの呪文を出さない。これは違うのか。これは戦術的なのか、これは。今の時点でジャンプの呪文を出さないってことは、結構戦術性があって、リカバリーできると思ったのでしょう、おそらく。ここでアチャクイが、どうだ。どう、今まだホグが出ていません。どうでしょうか、ここでホグ来ました。あ、なるほど、うまい。アーチャークイーンにターゲットを移さないようにホグライダーを出したんですね。さすがだな、マジで。どうだ、ホグライダー残り10体。サージカルホグですね。これは本当にうまいな。どうでしょうね、まだラバハウンドが残っています。そしてアーチャークイーンも残っている。さあ、アーチャークイーン VS アーチャークイーン。どうでしょうか。さあ、こちら残るホグライダー消えて、まだいる。まだいる。ちょ、アーチャークイーン頑張れ、アーチャークイーン。どう、もうわかんない。もうここまで来るとわかんない。どう、残り1分18秒。ん、ホグライダーまだ残ってる。おっと、これは防衛だな。ん、防衛だべ、これは。防衛でしょ。オッケー、これは防衛。シュワッツさん攻めてないよね。オッケー。いった。オッケー。頼む、マジ頼む。ここで行っちゃってくださいよ。ネクロ4。食い火っすね、これ。シュワッツさん、本当に食い火マジうまいんすよ。この人。本当にうまいっす。こちらおそらく、下に下げてくるのか、これは。ヒーラー出していった。ん、テスラ、危な。テスラに、あちゃ、危ね。頼む。ん、待って、ウィズ出してんのか。ウィズ出してますね。アチャクイやばくない。うん、発動。これは多分予期していない。どうだ、パーセントも非常に欲しい。タイブレイク、
タイブレークマジ欲しいからな。ネクロ4編成がどのようにこう機能していくのかっていうのが非常に楽しみですね。マジ頼む、マジ頼む。もうパーセントでいいから、パーセント稼ごう。まずもうタイブレークあるんで、もう星3取ったらまあもちろん勝ちですけれども、もう星2で、もう星1でいいっす、逆に。もうパーセント、うまいな、ボールブレーカーうまいね、さすがだね。ん？あちゃくり壁殴んの、ここで。マジ？オッケーオッケー、いいよ、いいよ。オッケー、ネクロもそれないね。オッケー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 、あちゃくりのターゲット、きつい、これはきつい。秒間ダメージ的にきつい。オッケーオッケー、もうパーセントさえ稼げればいいよ。これはね、もう多分シュワッツさん、もう多分もう吐いてますよ、多分もうこの時点で。ああ、なるほど。そしてホグをちょいちょい出していって、なんです、そうですね。そしてヒーリングも残り2発。ちょっとこれは厳しい戦いかな。ちょっと。でもネクロとヒーラーがあるので、こう、もうね、わかんないんですよね。まだわかんないんですよ。ユニットが残り少なく見えても、実際は多いみたいな。多いというか、もう無限に生産するんでね、彼らは。どうよ、どうよ、これどうなの、これきつい。時間、いや、ネクロスケルトンいるな。残り1分か。ウィズもいる、ウィズもいる。オッケー、ウィズ、ナイス、ナイス、ウィズ。これどうなの、これきついかな、きついかな。いや、でもしかしうまいな。ネクロターゲット取られんな。ネクロターゲット、これはきつそうっすね、きつそうっす、きつそうです。では戻りますね。ここでパーセントをもう稼いでもらうとしかあれがあり、方法がありません。戻ります。23対、イロさんも攻めてる。イロさん頼むぞ、イロさん。ナイスナイス、ガチでナイス。 75%、嘘？え？イロさん？イロさんマジ？マジ最高。ゴエモンジャパン最高マジで。イロさん 77%。 よっしゃー、こう。来ました。ゴエモン、本当に、本当、待って、もうチャット打てない。何まとめます。ゴエモンジャパン代表 VS クラクラチャンネル代表、23対23、タイブレイク 82.3% バース、77.50%。 きたー、きた、マジで、もうクラメン、マジ最高、本当に、もうマジで本当に最高っす、本当に最高っす。以上、ゴエモンジャパン VS クラクラチャンネル代表、最後は劇的な戦いでした。本当に23対23、本当に互角の対決ですね、対決でした。残りはパーセント、非常に本当にいい戦いをしてくれた、ゴエモンジャパン代表の本当にクラメンの皆さん、そしてクラクラチャンネル代表の皆さん、そしてですね、もう最後もこのね、リプレイというかこの動画を一括してね、見てくださった皆さん、本当に、ありがとうございました。本当に歴史に名を残す試合になったかなと思います。ということで、皆さんご視聴ありがとうございました。そして応援ありがとうございました。